どうも、ふんさんです。スーパーマリオ 3D コレクション発売記念として、これね、スーパーマリオサンシャインの裏技、小技を紹介していこうと思います。それではね、早速行きましょう。これね、今見えている、この高台って、今ね、このついているロケットノズル。このストーリー進めていくとゲットできるロケットノズルを使って、登っていくんですよね。これ登っていくんですけど、あ、すいません。こうやってね、ここから、こう登るんですよ。こう登ってここの土管のステージに行くっていうやつなんですけど、実はね、これロケットノズルいらないんですよね。ここにあるね、これホバーで行けるんですよね。ということで早速行きましょう。はい、ということでやってきました。ね、これ実は裏から行くのは一緒なんですけど、ロケットノズルと一緒なんですけど、裏に登って、ここ、まず一回ね、一段登るんですよね。このシャインの像があるところに、ここに登ります。そしてここから、なんと、三段ジャンプを、かますことに、はい、戻ってきました。ここでね、三段ジャンプをかますことによって、なんと、届かないんですね。はい、戻ってきました。ここでね、なんとね、三段ジャンプをかますことによって、さあ、どうなる？届くんですよね。これ実は、ロケットなしでもここのステージ行きますということで、今日の動画ね、これにしようかと思います。はい、ということでご視聴ありがとうございました。またね、このマリオ 3D コレクション出たらマリオサンシャインの実況もしていこうと思ってるので、よろしければチャンネル登録、そして高評価よろしくお願いします。ということで、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。